はい、皆さんこんにちは、大川祐介です。皆さん、冒頭動画見ました？半端なくないですか？正直ね、僕今まで数々のスマートフォンでシネマティック動画作ってきたんですけれども、過去一で映像は綺麗だと思います。写真も。ただ残念なところがあるというところでね、今回ご紹介するのはこちら。ライカから新しく発売されたスマートフォン、ライツフォン1ですね。こちらをね、今回お借りしたので、実際にシネマティック映像作ってきた、感想も含めて、簡単にね、ちょっとスペックとか、振り返っていきながら、皆さんに表現の楽しさをお伝えできたらなと思っております。で、ライカといえばね、こちら、はい、TL2。最近調達したばかりでして、このね、アルミの削り出しでめちゃめちゃ美しく、スペックとかは特に気にせず、ある種のライカで撮るっていうね、このライカのコミュニティに属するっていうことが、ライカの一番の価値だというふうに僕はね、思っているんですけれども、やっぱりね、そんなライカ、言っちゃえばね、一眼ミラーレスとかがもうできる前から、一番最初にね、普及したカメラがこのライカ。本当に歴史あるね、カメラなんですけれども、そんなライカが、いわゆるこのね、スマートフォンを出してきたと。で、結構ね、レッドシネマとか、G-SHOCK とか、いろいろスマートフォンに参入してきて失敗してるんですよね。で、ライカは、今までね、このレンズをハーウェイに供給してきたと。だからちょっと俯瞰してこのスマートフォンの、状態を見ていたと。いうこのね、ライカの慎重な姿勢からやっと出してきたのがこのライツフォン1ですね。なので、実際にね、このスマートフォン、カメラメーカー初のスマートフォンとして、成功するのかっていうところも含めちょっと長期的にね、見ていこうとは思うんですけれども、今回ね、ソフトバンクさんから、独占で発売されたということで、実際にお借りしてきましたと。簡単にちょっとね、スペック見ていきましょう。どんなスペックになってるのか気になる方多いと思います。全体的にまずスペックを振り返って、僕の感想を言って、最後、動画クリエイターとしての、結論出します。はい。まず一つ目。価格が、18万7920円と。結構お高めですね。さすがライカっていう感じです。はい。かっこいいので、よしとしましょう。はい、次、サイズが 6.6 インチ。重さが 212g なので、今ここにね、iPhone あるんですけれども、サイズ見ていただけると若干大きいのと、縦長ですね。はい。iPhone もすごくクールですが、このライカのスマートフォンもかなりおしゃれですよね。で、デザインもすごい細くて、かっこいい。超イケてる。はい。3つ目、端子がタイプ C。してバッテリーが5000mAhと。なので、撮影にも何も問題ないですね。そして外部メモリーカード、マイクロ SD カードね、入ります。で、マックスの画素数が2200万画素と。めちゃめちゃ綺麗です。次。オートフォーカス対応。手ブレ補正ももちろん OK。結構強かったです。皆さん気になっている動画ですね。最大 4K60 フレーム収録が可能です。何よりもセンサーサイズ。1インチのセンサーサイズ。スマートフォンに使っちゃってます。F 値が 1.9。そして広角が 19mm と7枚構成のズミクロンレンズですね。かなりリッチ。次ね、ライカの代名詞といえば、モノクローム写真と、このライツルックっていうね、モードが搭載しているので、めちゃめちゃ写真綺麗でした。で、動画なんですけれども、実はね、モノクロで撮影してなくて、彩度をマックス下げました。カラーグレーディングは特にしていません。次、防水です。IPX8。水深 1.5 メートルのところに、数分間、置いといたとしても大丈夫と。そのぐらいの耐久性ですね。はい。スペックはね、こんな感じなんですけれども、今ね、聞いた感じで言うと、パッとしない方もいると思うんですけれども、iPhone と比べるとどうなのっていうところだと思ってます。iPhone と比べると、やっぱり写真の性能、動画の性能っていうところは優れてます。優れてます。優れてるんですけれども、冒頭の映像を見ていただいたと思うのがめちゃめちゃかっこいいと。正直あの映像ってカラーグレーディングしてないんですよ。取って出し、サイドを落として、
撮ってるだけモノクロで。で、めちゃめちゃ綺麗なんですよ。1インチなんで。一眼ミラーレスこれで撮ってるみたいな感じなんですよね。なんだが、一番の問題ありますよ。もう最初に言ってます。一番の問題は熱暴走。これかなり深刻です。正直、今回もね、撮影時かなりストレスだったんですけれども、夏場で暑いじゃないですか。暑いからこそなおさらかもしれないけれども、写真撮っても熱暴走。動画撮っても熱暴走。もう正直、連チャンで撮れません。はい。で、今回ね、シネマティック映像ってかなり短い映像を結構テンポよく撮ったと思うんですけれども、まあ、熱暴走でもなんか使えないことが多い。なので、まあ、動画クリエイターから言う、結論から言うと、撮影には向いてません。ただ、めちゃめちゃ綺麗なんですよ。ってことを考えるとね、iPhone の撮影っていうのは超優秀だなって思います。落ちたことってもうほぼほぼないですし、まあそういうね、ソフトウェアでのアップデートちょっと期待したいんですけれども、ちょっと、撮影が売りのこのライツフォン1なのに、撮影すると落ちるっていうところが残念すぎました。正直なところ。めちゃめちゃストレスでした。はい。そこは正直にお伝えしたいと思っています。はい。で、実際にね、動画編集、してみました。iPhone だとやっぱりエアドロップしなきゃいけないんですよ、PC に。ただ、エアドロップってやっぱめんどくさくて、ただこれね、USB Type-C でしっかり PC に接続してデータインプットできるし、あとは Adobe Premiere Pro で編集するにしてもめちゃめちゃ軽いんですよ。だから驚きました。編集は想像以上にスムーズ。スマートフォンで撮影するってなったら、もうこの Lights for One が個人的にはもうずっと使いたい。綺麗すぎたから。で、正直ね、モノクロの世界観がすごいだけで、カラーが入っちゃうと若干なんかライカの良さみたいなものが半減されるので、あんまり好んで使わなかったんですけれども、十分ね、やっぱり1インチセンサーってことなんで、スマートフォンの域を、ある種、超えてきたのかなと、そんぐらいのクオリティを感じました。ただ、熱暴走がなければね、熱暴走がなければもう全てにおいていいと思います。はい、今のところね、改善されるっていう情報とかもあんまり出てはいないので、これをね、良いと捉えるか、吉と捉えるか、皆さん次第です。なので、本当にその動画編集者において、熱暴走以外はほぼ完璧と言っても過言ではありませんでした。これからスマートフォンでだけで撮るってなったらこれ使いたいなと思えるくらい。ただね、ネガティブポイントいきたいと思います。もちろん熱暴走は言ったんですけれども、オートフォーカスの効きがちょっとね、いまいちでした。手前からスーって言ってもピントがね、合わないっていうちょっとガガガってなる現象が起きたりとか、あとは金額が高いっていう部分ですね。iPhone の XS 12 Pro Max か。よりもプラスで3、4万ぐらい高いっていうことなんで、その価値があるかって言われたら、ちょっとね、難しいところ。人によるかな。で、ライカってそもそもね、カメラめっちゃ高いじゃないですか。で、正直その高いのに理由があるのって言われたらないんですよ。ただライカで撮りたいっていうライカで撮る理由があるからみんな買うんですよね。っていうのと同じで、スマートフォンもライカだから持ちたいっていう人が絶対にいて、ソフトバンク独占でね、販売するっていうことで、ある種新しい挑戦をしているってことで、バルミューダのね、スマートフォンも使って、ちょっとシネマ的競技はね、したいなと思っています。はい、ということで、皆さん、引き続き僕は、スマートフォンの可能性をね、広げるためにも、たくさんのスマートフォンを表現して、レビューしてお届けしたいと思いますので、皆さん今後ともよろしくお願いいたします。ちなみに専用のケースもありました。つけない方がかっこいいです。細いエッジが。って感じかな。はい。ということで皆さん今日も最後までご覧いただきありがとうございました。それでは皆さん、バイチャオ。うまっ。何これ。半端な。